はい、こんにちは。トルーパーズの山中です。今日は、ダマスカスプロテクティブギアの、リフレクトパッチ、リフレクトプレート、こちらを2種類簡単に紹介いたします。2種類しかなくてですね、もちろんこう、ま、その通りなんですけど、ポリス、そしてシェリフ、保安官みたいなことですかね。はい、そんな2種類のリフレクティブプレートで、こちらサイズが 8×22cm で、背面がこうこのようにベルクロのテープが真ん中に1本入っております。そしてですね、じゃあこれどこにつけるんだっていうと、まあ胸にはちょっと大きいじゃないですか。まあつけ、まあまあ、ご自由にどうぞが最後なんですけど、あとはこういったベスト、これの背中につけるにはちょっとどうだろう、いけるのかな、ギリギリ OK かもしれないな、まあ、好みによって。でおそらくですね、こちらのプレートはちょっとこれ、とりあえずお店から来店の方は知る人ぞ知る1500円の突破バッグですけども、1500円のバッグは置いといて、スワット隊員なんかがこう出動の時にですね、こういった大きな、まあ、これよりもっと大きな頑丈なバッグなんですけども、それにヘルメットやプロテクター、まあ、重火器なんかも入れるんでしょうかね。重火器は別か、そうそう、まあ、要はボディーアーマーとかですね、そういったものをボンボン詰め込んで相当の重量になるんですけど、それをまあそのまんまこう車の後部トランクか、そちらにボンってしまう時のギアバッグというのがありまして、それのこうよくそういうのに付いてるわけですよ、ベルクロのプラットフォームが。そうするとだからこういう感じで使うんじゃないかなと思います。ベリッて、そうそう、シェリフとかシェリフね、でもこんなよくね、こういうのなんか背負って車に乗り込む隊員さん、ドラマとかで見ないですか？あんま見ないかな、かっこいいな、こうすると、まあいいや。それであとはこのリフレクティブっていうからには、実際ちょっとじゃあフラッシュライトで照らしてみて、どのぐらいリフレクティブなのかちょっと試してみましょうか。皆さんは海外ドラマとか見ますか？見るだろうね。やっぱり24とか見るわけですよね。そして24といったら、僕はまあシーズンあ、なんだっけ、シーズン8、最後なんか半日分ぐらいのやつですか、あそこまでしっかり見ましたけどね、面白いですよね。はい、こちらにちょっと貼ったので、こちらフラッシュライトで照らしてみたいと思います。普通に照らして、まずバタさん、トルーパーズに来たことないけど参上。そしてなんとなくこうリフレクティブになるの分かんないですかね。分かんないっすよねやめよう、ということで、すいませんでした。 8×22cm 背面ベルクロ式のリフレクティブプレート、まさか数秒で終わる話でした。はい、ということで一応こちらも下にリンクの方貼っておきますので、ご検討の方よろしくお願いします。かっこいいんだけどね。はい、どうも。